じゃあ次の曲は、だから、じゃあこの曲はどういうチョイスで？この曲は、何年前やろ、6年とかそれぐらい前に、それはもう小学生とか以下小のレ3ベルとやん。かそのぐらいの時に、今中3なんでせすやけんど、な。はい、その時に発表会があって、そのボーカルの教ボーカ室ルスのクールのボーカね。ルスクールの発表会があって、そこもう、で、そんな小3からもう行ってたんや。はい、そういう感じね。でその時に上級のクラスのお姉さんたちがめっちゃイケイケで歌ってて、それがまだ鮮明に覚えていて、自分もいつかかっこよく歌えたらいいなと思ってたので、今回、はい、この曲にしました。先輩のね、姿にこうね、憧れるっていうのもまた一つのこの音楽のね、よくある感じですけどね。やっぱ、後輩バンドはバンド、僕ってやっぱバンドマンなので、どうしてもバンドマンで例えてしまうんですけどね、後輩バンドはみんな同じバンドになっていくっていう現象が トップのやっぱ人気のあるバンドがいてるんですよ。それの後輩たちはみんな同じようなバンドになっていくっていう現象がよくある。で、それはね、しゃあないかなと思うんですよ。やっぱり憧れなので、やっぱ綾香好きやったら綾香っぽくなってしまうのでねっていう。愛子好きな子はもう愛子の手振りこんなんになるので、絶対。もう絶対愛子やん、それ、みたいな。ということで、じゃあ、はい、じゃあ2曲目、最後の曲でいってみましょうか。じゃあ曲紹介お願いします。はい、ということで聴いてください。ばあさんのバレンティン。「だから頑張りそうな」
めっちゃかっこいいよね。ありがとうございます。じゃあまあ最後にじゃあなんか告知することあればあるでしょ。はい、まず明日ここの、ほんまや、明日や、明日あります。明日あるので、明日ここのホリエゴルディさんでバルチャハイに出演させてもらうのでぜひ来てくださいっていうのと、楽しみです。はい、ありがとうございます。まあ、今予約入ってと、もう一つ11月の20日ですか、はい、20日にまたここのホリエゴルディさんでライブの出演を出演させていただくことが決まったので。参りました。ありがとうございます。あのね、あの、まあまあ、それもまた僕のジュークボックスガールズセレクション一回オープニングで出たもらったかな、はいはい。じゃあまあ次本編25分ステージ頑張ってよっていう感じで、さあどんなステージをしていただける。11月20日またね、岡田茜さんっていう東京から遠征のもうすごいもう大先輩で、前もいたかな、はい、あのイベント、あの人のためにあるようなもんなのでほぼあの人が次この日って言って、あ空いてるよ、じゃあ組むわって言って毎回それで決まってるので、うん、そんな感じでございまして、うん、大先輩のまたはね勉強していただいて、うん、じゃああのね、そのまあ大先輩だろうがね、こう自分ならどうするっていう、あの岡田さんは岡田さんでこう完成されてるので、それをねこうなんかまあ追いつけ追い越せじゃないですけどね、中学生に追い越されたらたまらんけどね。まあそんなね意気込みで頑張ってもらえたら嬉しいです。はいはい、では以上ですが、大丈夫、もう言うこと言い残したことはない、はい、皆さん来てください、ぜひ、はい、はい、お願いします。あきらとはなちゃんでした、ありがとうございました。さんも誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。明日やねんけど、はい、前日で、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。よくできた声を、はい、な感じで安定の押しておりますね。俺が喋りすぎるっていう話だな。あの花ちゃんまあ見ての通りは結構おとなしい子なので、結構俺だけ喋ってる感じになるよなっていう、もう想定通りやな。